緑川は渋谷の地図を広げた。まずは最初に取材するところを決めなければならない。現在地である編集部に丸印をつけ、もう一度行き先を確認する。ダイエット飲料即売会はセンター街。転落人生桜ヶ丘テアトルエース。感謝会道玄坂。え、沿道電気店？あれなんで？あっちの実家じゃん。美人双子姉妹、緑山学院大学。あ、でもこれは取材しやすそうだな。緑山学院高校の附属大学。人気女優の長浜まさみや、甲子園優勝投手のティッシュ王子が入学したりで話題を集めている。ティッシュなんだ。ティッシュ王子はちょっとギリギリみたいなところありそうだけどな。文武に美を加えた、文美、あ？文美部領導？文美部？を教育スローガンに掲げているミスキャンパスに選ばれた女性は、かなり高い割合で芸能界入りしている。ほう。伝説のチーム、場所見て。ダイエット飲料即売会は午後1時、転落人生の大笑いしんのすけインタビューは午後2時半と、すでに時間が決まっている。しかしどちらもまだ少し間がある。さてどうする？沿道電気店に行くか。避ける。ちょっと遠いが道玄坂の沿道電気店に行ってみるか。ここで監視社会の取材を済ませてしまおう。じゃ、俺は行くぜ。くれぐれもバカは考えるなよ。いいな。緑川は遠山に念を押した編集部を出た。これさ、バッドエンドを回収しつつ行くか、サクッとルート、ストーリーを進めるか、悩みどこですよね。緑川が外へ出るとちょうどタクシーがやってきた。おお、なんだ、またあんたか。先ほどの君塚のタクシーだった。ふふ、私は忙しい男の匂いを嗅ぎつけるんですよ。そうかい、じゃあ早速だが道玄坂に向かってくれ。ふざけんな。え？緑川はぎょっとする。ふざけんなって隣つけたい奴は、ちゃんと待っていましたか？ちょー、びっくりさせないでよ。ああ、思いっきり怒鳴ってやったよ。緑川はビシッと雑居ビルの方を指さした。ふふ、それはよかった。タクシーが勢いよく走り出した。いいですね。この感じ。ブイーン。しかしなんで沿道電気店なんだ。緑川はもう一度企画書に目を通した。渋谷では商店街が監視カメラを街中に設置し、その数は500台とも言われている。おかげで街に死角はなくなり、犯罪率は大幅に低下したらしい。この監視カメラの管理を、沿道電気店の店長であり商店街の会長でもある遠藤大輔が任されているという。なるほど。この男に話を聞く。それが緑川のファーストミッションだ。なるほどね。あっち、でもあっち今いないだろうしな。道路の脇に目を凝らしていると古びた電気店が見えてきた。今にも落ちてきそうな看板に沿道電気店と書かれている。ここでいい。タクシーを止めてもらうと、緑川は財布から1万円札を出した。今のシーンにもしかしてアチとか映ってたりすんのかな？釣りはいい。え？こんなちょっとなのに。気にするな。俺の名前は緑川実。本物と真実しか認めないライターだ。あんたの仕事は本物の価値があった。その例だ。少ないが取っといてくれ。緑川、変わってるけどいいやつだな。緑川はタクシーから降りると沿道電気店に向かって走った。沿道電気店は店というよりガラクタの山のようだった。ん？高く積まれた電化製品はどれもこれも古臭い。ダイヤル式のテレビや5インチフロッピーディスクのパソコンがある。フロッピーディスク。1976年から2001年頃まで生産されたパソコン用の記憶媒体の一種、紙やプラスチックのジャケットで、磁気ディスクが覆われていて手で持つとふにゃふにゃと柔らかいのが特徴。本当は5インチちょうどではなく 5.25 インチである。ちなみにこのゲームのプロデューサーである中村浩一のデビュー作、ドアドア、1983年発売は5インチフロッピーディスク版だった。そうなんだ。こんなものを積んでおいて何に使うのだろう。遠藤さんいますか？大声で呼んだが誰も出てこない。店は開いているのだから留守ということはないだろう。おい遠藤さん、いるんだろ？しつこく呼び続けると家の奥の方で音がした。お。え？なんでしょう？え、これ、親父？
若くね？戸を開いて顔を出したのはくたびれた感じの中年だった。あんたが遠藤さん？指差しで確認した。指差し確認大事。そうですが。遠藤は警戒した顔つきをしている。すいませんが、ちょっと今立て込んでましてね。また明日にでも。待ってくれ、俺はフリーライターの緑川だ。うわ。緑川は名刺を差し出した。噂の大将という雑誌で記事を書いている。はあ、雑誌の方。そうだ、それで今日は。お？早速話を切り出そうとしたら電話が鳴った。ちょっとすいません。遠藤はガラクタの中から電話を引っ張り出した。はい、遠藤電気店です。ん？しばらく話していると遠藤の眉間にシワが寄った。そりゃ困りますね。わかりました。こちらからお客さんに連絡してみます。ん？遠藤は受話器を置いた。どうかしたのか？いや、昨日売ったドライアイスマシンが、今メーカーから欠陥商品だったと言われてね。欠陥商品。ドライアイスを作り始めると止まらなくなってしまうらしいんです。お客さんに頭金は返すから回収するって伝えないと。ちょっと待っててください。大変だね。遠藤は売上伝票をパラパラとめくり目当ての1枚を見つけると電話をかけた。出るかな？出ないかな？しかし相手は出ないようだ。そうか。あの人今日公園って言っていたな。公園？遠藤はブツブツと独り言をつぶやいている。公園？買って行ったのはどこかの劇団の人なんですよ。名店子とか言ったかな？あら、なんか繋がっていく感じかな？みのりかわの。ストーリーは。大洗慎之助が主催する劇団。本日午後5時半より第22回公演、オール・ボワールが上演される。この時間すでに劇団員全員が劇場入りしていたが、主人公、竜のライバル役を演じる、モンド・アキヨミだけが劇場に到着していなかった。怒った制作チーフに命じられ、演出助手のスタッフが、モンドのアパートに急ぐ。しかしそこに待っていたのは、え？全6話。なんだこれ。名店主といえば午後2時半からインタビューする大洗慎之助の劇団だ。それで何の用です？みのりかおが取材目的を説明すると遠藤は露骨に迷惑そうな顔をした。あ、迷惑そう。さっきも言いましたけど今ちょっと忙しいんですよ。この店の状態でか。そりゃ説得力がないな。なんて失礼な。5分だ。お、みのりかおは人差し指を突き出した。5分だけ話をさせてくれ。冗談じゃない。さっさと帰ってくれ。遠藤は怒って部屋の中に戻ろうとした。ほう、だったらこう書こう。遠藤電気店は不良品を売りつける店だってな。ひどい。何を言ってるんだ君は。劇団に欠陥商品売りつけたのは本当だろう？それは後でちゃんと連絡を。公演日ってのはバタバタしてるもんだ。多分今日は連絡がつかないだろうな。遠藤が唇を噛んだ。そこで交換条件だ。言ってあげるよ。交換条件。俺は今日これから名店主の人間と会うことになっている。ドライアイスマシンのことはそこで話しておいてやろう。その代わりあんたは俺の取材を受けるんだ。君が名店主の人間と会うという証拠は？遠藤が疑うような目をする。俺は人の弱みにはつけ込むが嘘だけはつかない人間なんだ。少しだけ遠藤は考えると仕方なさそうにつぶやいた。わかった。ただし5分だけだ。遠藤がしぶしぶ承知した瞬間、みのりかわは懐から拳銃を抜き出すようにメモ帳を取り出した。早速始めさせてもらうぜ。どうぞ。今渋谷の商店街には監視カメラが500台も設置されているそうだな。そうだよ。どうでも良さそうな口調で遠藤は答える。なんで500台も？昔渋谷の街にはチーマーってのが多くてね。チーマーね。少数規模の集団を形成してゲームセンターやコンビニの駐車場で騒いだり、さらには窃盗などを行う不良グループに所属している若者たちのこと、別称カラーギャング。世紀が変わると同時にチーマーやカラーギャングという呼び方はすっかり死語になった。しかしこのようなグループは今も変わらず存在しており、自らをチームと称することもある。チーマー、カラーギャング。デュラララの世界観かしら。遠藤は苦虫を噛みつぶしたような顔で言った。ほう、そういえばいたな、そんな連中。そいつらのせいで看板に落書きされたり、倉庫を荒らされたり、それはもうひどいもんだった。なるほど。メモ帳にサラサラと書き込む。うちの息子なんかもチーマーを懲らしめようと自警団みたいなものを作って、お、ナイス。ん？自警団？ちょっと待った。
犬飛川は拳を、あ、違う、手のひらを遠藤の顔の前に突き出した。息子が自警団？これはラッキーだ。もしかしたら渋谷伝説のチームの情報が手に入るかもしれない。悪い、ちょっと話がずれるぞ。あんたの息子が入ってる集団ってなんて名前だ？ KOK って言ったかな？KOK。もともとは自警団として商店街の若者たちが集まってできた善意の団体だった。チーマーと呼ばれた窃盗などの犯罪行為をする集団とは全く異なるものだったが、最近になって公共物への落書き、万引き、カツアゲなどをするようになり、渋谷で最大の不良集団に様変わりしている。あらま。渋谷で一番のチームって自慢してたこともあったが、渋谷で一番。これはいきなりビンゴか？さすがは俺、としか言いようがない。俺が歩けばネタに当たる、まさにナチュラルボーンライター、みのりかわだ。その KOK を取材したい。息子を紹介してくれ。いいけど、息子はもうチームを抜けてるよ。息子。息子はね。遠藤の言葉に思わずため息をつく。それじゃダメだろう。ダメだろうって私に言われても。遠藤は呆れ顔になった。チームを抜けていたら取材をしても意味がない。さすがにそこまでトントン拍子にことは運ばないようだ。それでも KOK という手がかりを入手した。一歩前進とも言える。それじゃ話を戻す。チーマーが多くてどうしたんだっけ？みのりかわは再びメモ帳を開いた。それで防衛のために小型のウェブカメラを取り付けたんだ。ウェブカメラ。個人宅や街頭でよく注意して探すと見つかる小型カメラ。ネット経由でパソコンに画像を送ることができる。送信データを部外者に傍受される危険に備え、データを暗号化し傍受されても画像として再生できないようにしている。観光地では画像をネット上で公開して宣伝に使用したりする。あるあるだな、なんか。山の山頂とかであるよね、カメラ。何時に、の、なんか撮った写真が残ってるから、後でネットで確認して、あ、映ってるってやるやつね。なるほど、そのウェブカメラに効果があったわけだな。そうだ、そしたら商店街の連中がうちにもつけてくれって言い出してね。ウェブカメラは大した値段じゃないから簡単に商店街中に取り付けることができたよ。それで監視カメラの管理は誰が？商店街の役員が交代でやってるよ。ウェブカメラは無線 LAN で繋いで商店街の寄り合い所で見ることができるんだ。へぇ。無線 LAN。LAN はローカルエリアネットワークの略で限られた空間内で用いる通信システムのこと。無線 LAN とは電波などを利用して、電波など通信する LAN。ケーブルで繋ぐ必要がないという利点があるものの電波を第三者に傍受される危険性がある。そうだな、無線 LAN とかは。よくネットを盗まれたりしますもんね。無線 LAN のセキュリティは？それは問題ない。無線で送るのは暗号化された映像データだから。ほう。第三者が見ても理解できないようにデータを暗号に変換すること。暗号化したり元に戻すためには鍵と呼ばれる制御用のデータが必要になる。暗号化と複合、暗号化されたものを元に戻すことを同じ鍵によって行う。秘密鍵暗号方式と暗号化の鍵は公開して複合のための鍵を受信者だけの秘密にしておく。公開鍵、え？暗号方式の2種類の方式がある。難しい。遠藤は当たり前のことのようにさらいと言った。しかし知らない間に監視カメラで記録されるってのはあんまり気持ちのいいものじゃないな。みのりかわが確信をつくと遠藤の表情が曇った。犯罪防、ん？抑止とプライバシー保護のバランスはちゃんと取っているつもりだ。へえ、そのバランスは誰が決めるんだ。挑発するように言う。私ということになりますね。監視カメラの運営を任されているんで。あ。じゃあ運営する側のモラルは誰が管理するんだ。さらに闇っぽく聞く。私が悪用するとでも言いたいのか？遠藤は明らかに不快な顔をした。こっちは市民の安全を守るためにやっているんだ。もう5分経った。さっさと帰ってくれ。遠藤は立ち上がると家の中に入ってしまった。まあ記事としては、そのモラルは一体誰が管理するのであろうかみたいな読者に呼びかけるような感じで締めれば。良さそう。ドライアイスマシンのことはちゃんと名店主の人間に伝えておくよ。第2話、集合時刻になっても劇場に現れないモンド。もう忘れた。なんだっけ？これなんだったっけな？モンドを覚えようとしても忘れた。なんちゃらを見。何を見だっけな？お呼びに。演出助手の
戸塚幸雄はモンドのアパートにやってきた。するとそこにはなぜか借金取りがいた。モンドは30万円の借金をしていて返すまで家から出られないのだった。モンドを救い出すには劇団の運営金を持ち出すしかない。そう思いつつ劇場に戻る戸塚の前に小道具係の坂東新一が現れた。第3話へ続く。緑川は閉まったドアに向かって声をかけた。遠藤から返事はなかった。なんだったっけな。なんとか記事になるぐらいの話は聞けたので、早速純喫茶にでも入って原稿を書くことにした。ロイヤルホストだ。道玄坂を下っていると携帯電話が鳴った。着信画面には千秋の名前が表示されている。どうした千秋？ダメです。半分泣き声だった。ダメって何が？私、道行く人に声なんかかけられません。ダメだなぁ、それは。はぁ、何言ってるんだ。だってみんな忙しそうに歩いているし、声なんかかけたら怒られそうで。まあわかるよ。怒られたっていいだろう。みのりかは頭を抱えたくなった。そんなの嫌ですよ。わかる、怒られたくないよね。嫌ですよじゃない。仕事である以上泣き言は許さない。とにかく声をかけろ。以上。ああ、ぴしゃりと言って電話を切った。ふえーん。くそ、余計な心配が一つ増えちまった。みのりかは頭をボリボリと書くと渋谷駅の方向を不安そうに眺めた。言ってさ、こうやるんだよって。やってあげればいいじゃん。お、to be continue。みのりかも続いたか。なんだったっけな、さっきの名前。